グリーン車は9号車です。はい、9名線までお下がりください。なお、全車両禁煙です。スーパー小町10はい、22号線で止めてまいります。黄色い線までお下がりください。車、上野、大宮、仙台、盛岡、浜名湖、函館、大曲、終点秋田に停まります。スーパー小町号は全ての車両が指定の22号線がありましたね。15号秋田駅です。早から15号は上野、大曲、終点秋田に停まります。お待たせいたしました。ドアが開きます。乗車口の前までお進みください。4号車です。23番10時。後ろに行く。顔見て。了解。